今日は念入りに吠えてみたいと思います。狼知ってる？知ってるな。じゃあちょっとな、みんなにな、狼知ってるか聞いてみようか。なあ、聞いてみるで。みんな知ってるかな、どうかな。いくで。狼知ってる人。全員参加型ですよ。いいですか？みんな参加するんですよ。もう一回いきます。狼知ってる人。はい。そしたら魂知ってる人。はい。それでは、はい、魂どこにあるでしょう。ここね。この真ん中辺。真ん中辺ね。違うよっていう人います？どこ？タメさん。全部。お、全部ね。特にお腹ちゃうんですよ。今からやるお話は狼の体のどっかにある魂のお話です。内田百軒っていう人が、作った王様の背中っていうのがあって、その中にある、ちっちゃなお話で狼の魂。まあこのちっちゃなお話を、僕がチョイスしてね、一番最初に作った紙芝居、その狼の魂っていうのをチョイスしたことが20年間続いてきた大きな要因やと思うんですね。これがおそらく違うものを僕はチョイスしてたら、おそらく今まで続いてないかもわからない、それほど、素晴らしいお話やと思います。狼の魂です。おっちゃんやるで、見とってよな。はい。狼の魂。昔々、昔々言うても、そないに昔やない。昨日かおとついぐらいの昔、ある川に得体の知れん丸いもんがぷかぷか浮いとって、でそれがナマズのひげに当たりよって、その時ナマズ気持ちよ昼寝しとったもんやさかいにえらい怒って、そのままごっつい喧嘩になりよった。これナマズです。なんで笑うの？ナマズに似てない？似てないわな。大体ゴキブリとかね、タコとかね、いろいろ言われんねんけどね。でもこれな、おっちゃんこの絵描いた時、これナマズと思って描いたからな、この顔出てきたナマズや思ってな。でこのナマズが「こら！お前ってとこ何んじゃい！人は気持ちを昼寝しとんのに大事なひげに当たりやがって、お前ってとこ何んじゃい！」ってこのナマズが言いよった。でこの得体の知れん丸いもん負けてない。じゃかましゃい！俺は狼の魂じゃい！何もんかいのかい！って言いよった。でこの狼の魂がおるいうことは、どっかにほんまもんの狼がおるいうことで、この喧嘩の2時間ぐらい前に時間戻してもらいます。この川の川上に狼住んどって、その日はポカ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 今日みたいに天気の日で、狼うと昼寝しとって、で夢の中で水が飲みとうなってきたんやけども、体が眠とうっていうことは聞きょれへん。しまいに魂の方が怒ってもね、もうお前いつまででも昼寝しとれ、俺は勝手に川へ水飲みに行くんで、狼の体から魂ビョンと飛び出して勝手に川へ水飲みに行ってまいる。でこの魂がおらんようになってもた狼なんか、もうその辺におる猫やらネズミやらイタチぐらいの強さしかなくなってしまう。悪いことにそこへじゃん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 。はい、何でしょう？何でしょう？ヘビ外れ、うなぎ外れ、ドリルえ今なんて言った？なんて言ったの？何やろ？何や？狼より怖いやつ。狼より怖いもの。はい。ライオンより怖い。ライオンより怖い。人間やんな。こんなん決まってるっていうよりもみんな見てるからですね。もう何回も見てる人ばっかりなんでね、こんなん当たり前やね。そう、人間生き物の中で一番怖い漁師。
漁師がやってきて、いつもやったら漁師の足音にパッと気がついて、あ、漁師が来たって逃げんねんけども、その時魂が川へ水飲みに行っとったもんやさかいに、この漁師に狼殺されてしまい、その狼殺されてもたもんやさかいに、魂帰るとこなくなってもて、もうしゃあないから水飲みに行っとった川にポチャンとはまってプカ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 浮いとところ、さっきのナマズのひげに当たってえらい喧嘩になってことで、これまた悪いことに、その時ナマズ腹減っとって狼の魂ガブッと食いよった。狼の魂みたいなもん食ってもたら、もうナマズ元気になってもうて、もう川ん中暴れ回って、もうエビは逃げるわ、メダカは逃げるわ、カエルは逃げるわ、ナマズの周り何にもおらんなって、おまけにナマズの口からプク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 泡が出てきて、この泡がくせもんで、この泡水の上へ上がるとポカッと割れよって、その割れた泡の中から狼の大きな声で「わーわーわー」って吠えるもんやさかいに、もうその辺におったゾウもキリンもウサギもイタチもみんなチリチリバラバラ、ほんまにナマズの周り何にもおらんやなってもた。で何にもおらんやなってもたら、ナマズなんぼ暴れてもあぶく出しても面白ない。まあしゃあないからちょっと草の上でも上がったら言うてぴょんと跳ねて草の上へ上がるよ。初めのうちはお日さんポカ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 当たって気持ちよかったんやけども、だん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 お日さんカンカン照りになってきて、ナマズのひげは溶けてしまうし、ナマズの腕は溶けてしまうし、ナマズの体は溶けてしまうし、しまいにはナマズが食べた狼の魂もドロドロに溶けて何にもなくなってしまいましたっていうお話です。